三条通り6丁目アルタ 3.6 ビル1階水木です。私がママです。創業14年目です。海をイメージした雰囲気のお店となっております。お客様はカラオケ好きの20代から80代までの方がいらっしゃってくれています。お一人様から飲み放題をやっておりますので、よろしければぜひご来店お待ちしております。